ねえ、まだ？もうすぐ日が暮れるよ。本当に今日？なんだかな？じゃあ、あと10分もかかんないかな。初音ちゃん、もうすぐお別れだね。はい。なに？寂しいの？私も寂しい。親戚の人が来るまでに直しとく。誰さんだっけ？忘れてる。岩島さんです。初音ちゃんのおじさんとか？よくわからないです。会ったこともあるのかないのか。優しい人だといいね。はい。ほいほい、こっちも準備しておくね。初音ちゃん、車椅子に座っておこっか。はい。いらっしゃいま、なんだ店長か。奥にいるよ。いつ来てもいいようにいろいろ準備しておくって。お店は？それなら自分立っとくっすよ。私もいるから大丈夫よ。ヤヒコさんが一番の人手なのに。お姉がいたら話がこじれちゃうわよ。今日は裏方に徹するわ。我々も同席しない方がいい気がしますね。なんで？服装で店長の趣味がバレます。ああ、よからぬことをしていないかと疑われるっすね。不真面目であることは自覚していたのですね。牧野は好きだけどね、可愛いし。
初音ちゃんを引き取るって言ってくださった優しい人なんだもの。そんな偏見持たないわよ。まあ店長が変態扱いされようが知ったこっちゃないけど。はいはい、そこまで。いらっしゃったみたいよ。え、行ってらっしゃい。お店で話す？事務所？念のため事務所で待機しております。必要になったら呼んで。自分はしっかり店番しておくっす。お、宗介くん。こちら、このお店の店長さんで平方さんを保護してくださった稲さんです。この度は本当にありがとうございました。それで初音ちゃんは？失礼します。ああ、初音ちゃん、久しぶりだね。おじさんのこと覚えてるかな？仕方ないね。おじいちゃんのお葬式で会ったきりかな。初音ちゃん、こんなに小さかったから覚えてないだろうね。さあ、初音ちゃん、おじさん家に帰ろうか。今日から私たちがあなたの家族よ。辛かったわね。こんなに憔悴してしまってかわいそうに。刑事さん、何か手続きは必要ですかな？いえ、このままご帰宅していただいて問題ありません。そうですか。ではお手伝いしますわ。ああ、ありがとうございます。あの、こちらの方もお店の？失礼しました。義肢装具師の京橋と申します。義肢？はい、では行きましょう。一度車椅子から降りた方がいいですね。なんだこの足は。義足じゃないの。はい、こちらは仮の義足になっていますが。聞いてないぞ、こんな話は。いえ、電話でお話ししました。両足が不自由だと。不自由？足自体がないじゃないか。どういうことだ。こんなの詐欺じゃないの。騙したわね。騙すなんて。お母さんの介護をさせるつもりだったのに、そんな役立たずじゃない。荷物が増えるだけじゃないか。お前が引き取れなんて言うからだぞ。あなただって了承したでしょ。
じさん、おばさん。歩ける？本当か？はい、おじさんとおばさんにご迷惑はおかけしません。これからお世話になる分しっかりとご恩は返します。私でお役に立てることがあれば何でもやらせていただきます。歩けるなら、ねえ。迷惑をかけないというのなら。はい、お役に立てるよ。頑張ります。それならば。ああ、構わんが。もちろん。はい。あんな話は消えていない。まったく、障害者を押し付けようとは。はい、健常者と何ら変わりなく日常生活を送ることができます。お年寄りの介護もできるの？できます。自分も介護される側じゃないのか？数ヶ月から一年はそうなるかもしれません。ああ、送迎一年間もか？義足とは一生付き合っていくことになりますから、できれば1ヶ月に1回はメンテナンスに来ていただきたいですね。一生ここに送り迎え？私たちが？メンテナンスというのは無料なの？いいえ。高いの？高くついても数千円でしょうか。修理となればもっとかかりますが、それと。実は、義足の代金なのですが。は、それもうちが払うのか？できれば、
ご両親に請求するつもりだったのですが、あんなことになってしまいましたので。いくらなんだ。片足500、両足で1000万ですね。そんな金払えるわけがないだろう。そう言われましても、もう作ってしまいましたし。そっちが勝手にしたことじゃない。払う理由が全くない。しかし義足がなければ介護もできませんよ。でもそんなお金とても払えないわよ。そうだな、勝手に作ったんだ、金など知らん。は？もういい。行くぞ。ええ。平方さんのことは引き取るわけがないだろう。親子揃ってお金をたかってきて、ああ怖い。珍しい、そうちゃん激怒。私の技術料でしょ、特急料金でしょ、それとあいつらムカついたでしょ。引き取らない理由を探してたみたいだからね。こっちで作ってあげただけ。お、今の何か罪になる？詐欺的な。何の話？わーお、舞ちゃん話がわかる。ごめんね。家庭環境のことしっかり調べておくべきだった。結果オーライじゃない？介護要員にさせるつもりはなかったでしょ？あれ？私やりすぎた？初めから介護要員にするつもりで引き取るって申し出たんだね。演技臭かったね、あの悲しみ方。膝掛けで義足隠してたのって、ああいう時に本性が出る。大成功。ああ、まだまだだな、私。舞ちゃんも引っかかってはいたんじゃないの？うん、そうだね。最初に断られた時、取り付く島もないって感じだったから。でも、平方さんを別の場所に移すことを優先しちゃった。そうするのが一番いいって。親戚なんだから、温かく迎えてくれるって。って思い込んでた。思いやりがなかったね。想像力もなかった。突っ走る癖、私の悪いところが出ちゃった。全滅。捨て台詞入ってたけど、お金のトラブルの前じゃ義理も人情も役に立たないか。いいよ。あ、じゃあ私も直接謝りたくて。私は帰ろっかな。疲れた疲れた。義足の調整は明日にしようって伝えておいて。
ごめんなさい、平方さん。あなたの気持ちも考えず振り回してしまって。いえ、あの皆さんとても親切にしてくれているので、こちらこそごめんなさい。私ですか？お願いします。うん、もちろん。任せて。了解。はい。はい。はい、どうぞ。車椅子、ここでいい？ありがとうございます。はい、膝掛けも。昨日ちょっと暑かったけど、今日は涼しいね。いい散歩日和。特に、私、署に戻るね。ああ、出かけるって、私から伝えておくね、みんなに。はい。車で通ったことはあります。神保町の方です。お父さんとお母さん好きじゃなかったので。
い。だから来る機会なかったです。ケバブ。
でも…たこ焼きも美味しいです。ありがとうございます。たこ焼き、どうしましょう。
部全部美味しいもの一緒に食べたかっただけなのに。お父さんもお母さんももういない。笑ってる子もう覚えてない。怒ってる顔しか覚えてない。なんでこんな、なんでなんで、お父さんとお母さん優しかったんです。大好きでした。でもテレビにうちのお店を紹介してもらえたんです。お客さんがたくさん来てくれるようになって、いつも行列ができるようになって、お店が繁盛して、たくさんたくさん儲かって、お父さんとお母さん、変わっちゃいました。美味しい料理を作るより、お金を儲けることに必死になって、贅沢することも幸せになっちゃって。鎌倉野菜がこだわりだったのに、外国の安いお野菜に変えちゃって、でも値段はそのままで2号店出したんです。そっちは価格が少し高くて、でも食材のコストをどんどん下げたから味は良くなくて、最初のお店の方もお父さんが厨房に立たなくなって味が落ちてきて、お客さん、あっという間にいなくなりました。それから、お父さんとお母さん、よく喧嘩するようになって、私を叩くようになって、生活のレベルを落とせないって、贅沢は続けて、私は一日何も食べられない日もあったけど、お父さんとお母さんは外食とかしてて、お金を借りて贅沢していたみたいです。あの岩島さんたちにも借りていたんだと思います。岩島さんにはお父さんとお母さんを助けてくれたご恩があります。私は
一緒に行くべきだったんだと思います。カイゴ、私でお役に立てるなら。おじさんとおばさんの隣声が聞こえてきました。どうしてですか？自由？は？しなくていいんでしょうか？したいことをしてもいいんでしょうか？甘えてもいいんでしょうか？怒られるのはもう嫌です。叩かれるのも嫌です。介護も本当は嫌です。迷惑かけることは受かっていますけど、もう帰る場所なんてないから、ここにいさせてください。どうかいさせてください。もう何もなくしたくない。おかゆ、ひなさんが作ってくれたおかゆ、とってもとってもあったかくて美味しかったんです。とっても。ありがとうございます。ありがとう。
オーナー、完了です。接続完了しました。はーい、ご苦労様。つけ心地はどう？今日からこれが初音ちゃんの足。私の足？そう、どこまでも歩いていける初音ちゃんの足。皮膚を張った分ちょっとだけ重くなってると思うけど、どう？そんなに気にならないです。オッケー。体と足の接続部ね、隙間を塞ぐこともできるんだけど、もうしばらくつけたり外したりするから我慢してね。はい。ちょっといいかしら？みことちゃんの仕事ぶりは隣で見てきたわけだけど、こうやって仕上がった作品をじっくりと見るのは初めてね。筋肉のつき方ナチュラルっすね。間近で見ても本物にしか見えないっすよ。見てこのふくらはぎの曲線、生めかしさと少女の未熟さ、芸術的だわ。部分的に余裕を持たせて貼ってあるんすね。師匠の仕事を見てるみたいだな。私より繊細だと思うわ。シワの入り方もとっても自然。ほら、くるぶしのあたりとかとってもセクシーじゃない？足の裏とかもそそるっすね。みことちゃん、できるわね。勉強になるっすね。おい、オタクども。え？褒めてくれてありがたいんだけど、ちょっと落ち着け。デリカシーなさすぎ。セクハラです。オーナーが止めるなんてよっぽどですよ。自分は女だからギリ許されない。はい、ごめんなさいね。ついつい熱が入っちゃって。はい、もう邪魔しないわ。はい、それじゃあ初音ちゃん立ってみよっか。はい。大丈夫？痛そうだけど。はい、大丈夫です。痩せ我慢しなくていいの。傷口に負荷が思いっきりかかってるから痛くて当然。今まで立たせなかったのは傷の様子見てたからだね。完全に塞がってからじゃダメなんすか？治るにつれて肉が盛り上がってきてジョイントを押し上げちゃうんだよね。だからタイミングを見て義足を接続してある程度の負荷をかけ続けないといけないわけ。はあ、作りは似ててもさすがにオートマタみたいにはいかないっすね。そういうこと。傷は塞がっても痛みが残る人が多くて、1年とか長いと5年とか。じっくり付き合っていかなくちゃいけないから、絶対に無理はしないこと。いい？はい。
それじゃあ次のステップ。そうちゃん、ちょっとあっち行け。台所のあたりに立ってて、ゴールフラッグ代わりに。そうちゃんのところまで歩いてみよっか。はい。ゆっくりね、一歩ずつ。はい。大丈夫ですか？気をつけて。やだ、もう私ちょっと涙出てきちゃったわ。よかった、よかったっすね、本当に。うわ、ゆりちゃんすっごい顔になってる。空気を、オーナー、どうか空気を読んでください。私たち警察が精神的に追い詰めちゃったから申し訳ないなって思ってたけど、本当に良かったな。夏音さん、何かしたくても遠慮してしまうところがありましたが、これからは大丈夫ですね。うん、誰かに頼まなくても自分でしたいことできるね。感動の共有はそれくらいにね。初音ちゃん座らせてあげて。あんまり長時間立たせるのは良くないから。はい。それじゃあ初音ちゃんが無事歩けたところで始めちゃいましょうか。パーティーっすね、お祝いパーティーっすね。なんか私まで呼んでいただいて恐縮でございます。なんで？初音も話したいって言ってたよ。そうなんだ。先輩も誘ったんだけど忙しいみたいで。あ、これ洋菓子買ってきたからお納めくださいませ。ありがとうございます。食後にお出ししますね。よーし、料理の準備手伝うか。最後の仕上げは任せて。絶対ダメです、ヤヒコさん。私がお手伝いいたします。あ、僕もお手伝いします。そうね、じゃあお皿出してもらえるかしら。牧野ちゃんたちは冷蔵庫から飲み物出して。へー、くっそー、牧野だってちょっとはできるのに。料理できない勢はおとなしく指示に従うっすよ。私も何か。初音ちゃんは主賓なんだから、ただ座っていればいいの。晩餐会のメニューはなんだい？チャーシューでしょ、フライドチキンでしょ、そしてメインディッシュはローストビーフよ。やべっす、師匠さすがっす。どう考えても全部メインディッシュ。お魚もあるわよ。はい、前菜のタイのカルパッチョ。ソウスケちゃんも手伝って。
私も手伝いたいけど、どうしよう。人手足りてて邪魔になりそうだぞ。お姉ちゃん不器用だから座ってればいいよ。なりそうじゃなくて邪魔だよ。初音と話してたら？あ、そうだ。話があるんだっけ。お祝いの席で、良くないとは思うんですが。ん？直接、聞きたいんです。お父さんと、お母さんのこと。異臭の原因は腐敗。暖かい日が続いたから、早く進んだみたい。争った形跡がないことや、金品も無事だったから、事件性はない、と。自殺。殺された。なぜ、そう思ったの？刑事さん、全部、お話しします。私が、両足を失った理由を、全部。どうした？対象が吐きました。いずれそうなるだろうと分かってはいたが、予想よりも早かったな。いかがいたしますか？命令に変更はない。気を伺え。たった一人の少女の言葉では、まだまだ奴らも動けんよ。彼女は脅威足りえない。だが邪魔な存在ではある。安眠を妨げる羽虫のようにな。丁寧に、確実に、一切の手抜かりなく処分しろ。承知しました。やはり情など捨てるべきだったな。家族のように思っていたが、私を売るか。残念だよ、初音君。Windows 専用ゲームソフト、君と目覚めるいくつかの方法、2018年5月25日発売。